ちは。こんにちは。はい、はい、豊川さん、はい、速報ですが、うん、入ってきましたね。やっぱね、うん、交流戦が終わったら何かしら動きはあるだろうなっていうふうに、うん、やっぱある程度想像はしてたけどね、うん、まあ第一弾として交流戦終わってのね、うん、交換ドレード2対2 ね、まあこのね、2チームまだ試合残ってるけど、まあほぼほぼね、まあまあそうだね、はい、中日対日本ハムね、はい、がトレードをするという、2人ずつの、しかも投手同士捕手同士でっていうことって、まあそうだね、あんまりないですかね。まああんまりないよね。キャッチャーを出すっていうのはあんまりないんだよ、うん、でやっぱシーズン中のそのトレードになってくると、うん、やっぱサインがバレるとか、サインを全部知ってるからキャッチャーって、ね、攻撃のサイン、守りのサイン、まあ、ピッチャーとの間のサインとか全部知ってるからね、うん、ただまあその中でもやっぱりリーグを耕えて、そうですね、その対戦が終わった後にあの交換トレードと、うん、いうようなことだったんだけども、はい、まずあのキャッチャー部門からいくと、キャッチャー部門、はい、あの中日がやっぱりね、木下が故障した時に、うん、あの2番手の捕手っていうのが、うん、ちょっと心もとないというかね、うん、まあ、経験が浅いということで、まあ、中日の方は宇佐美をくれと、うん、でじゃあ代わりにキャッチャー1人抜けるんであれば郡司をくれと、うん、で、まあ、宇佐美は巨人からね、うん、日本ハムに行って、はい、非常に昨年なんかは、まあ、レギュラークラスで出てたんだけど、はい、まあ、今年になって出番が減ったと、うん、まあ、伏見を取った、うん、まあ経緯もあってね、オリックスから、はい、で出番も減ってるし、うん、でマルティネスがキャッチャーとして、はい、今そうですよね、何試合か被るようになってからさ、うん、やっぱ宇佐美の出番ってだんだんなくなってんだよね、うん、だからそういう意味ではまた宇佐美がチャンスをもらえるというね、まあ非常に、まあなんかこうね、中日としてもこう緊急的な補強がしたかったというところでは、こう即戦力というか、うん、こうね、まあ、ベテランまではいかないかもしれないですけど、うん、まあ、経験は積んでるからね、と、うん、いうこともあったんでしょうかね。で郡司っていうのもさ、はい、あの非常にあの期待をされてたのね、はい、で最初のうちルーキー時代使われてて、うん、それで郡司はすごくいいリードをする、それとバッティングが良かったんだけど、はい、あんまり機能しなかったんだよね。なるほど。だからそういう意味では環境を変えてやるっていうのも一番いいことだし、うん、で宇佐美は打てるキャッチャーだから、はい、で打てない中日にあってやっぱりキャッチャーを打たなくてもいいよみたいな、そういうチームじゃないし、やっぱキャッチャーも絶対打ってほしいというね、そういうチームなんで、まあ、宇佐美に、ね、狙いをつけたという、まあ、おそらく中日側からトレードを打診したんだと思うんだけどね、宇佐美使わないんだったらくれないかっていう。なるほど。で郡司はまだちょっと経験不足で、木下の後釜とか、うん、木下が休んあの疲れた時にとか、うん、そういうことにはならないんだよね、うん、やっぱ宇佐美は計算ができるからさ、なるほど、ある程度バッティングにしても、うん、まあ、守備にしてもね、はい、だけどまあまあそういうことでキャッチャー同士、うん、いやいやもうキャッチャーを変えるんだったら変える必要ないじゃないかって思うかもわからないけど、うん、より即戦力に近い宇佐美をね、うん、まあ、中日側が俺は欲しかったんじゃないかなっていうようなね、うん、まあ、そんな気がするんだよね、はい、はい、うん、でそして山本匠、斎藤光輝、うん、はい、ね、山本なんか若いよまだね、ちょっと小柄なんだけどさ、うん、やっぱ小気味のいいピッチングをするよね、うん、それで日本ハムのさ、うん、今年のそのリリーフ陣っていうのはすごく充実をしててね、はい、防御率もすごくいいんだよ、うんうん、まあその中の仲間に入れるというね、うん、山本まだ23歳だから、はい、まあ、北海道に骨をうずめるつもりで行きなさい、まあ、こういう言い方したらちょっと古臭いのかもわかんないけど、ね、であと斎藤光輝、はい、まあ、斎藤光輝はオリックスからね、うん、まあ、日本ハムに来て、うん、でまたあの中日というね、まあ、チームを変えるわけだけども、はい、非常になんていうのかな、力があるというかね、うん、まあ、そんな感じのピッチャーだし、うん、で中日側の方は福というね、はい、ピッチャーがいて、うん、まあちょっと手術明けとか、うん、病み上がりなんで、だからなんていうの、左がもう一枚欲しいというね、うん、それとタイプ的には堀とかね、
日本ハムの方が、はい、同じ左ピッチャーで、うんうん、まあ、あのリリーフでね、うん、宮西とかもいるし、はい、だから、まあ、左ということではやっぱ そこら辺に勝っていかなきゃいけない、うん、まあ、だけどなかなかチャンスがもらえずに、うん、そしたらやっぱこう中日に行った方が、まあ、チャンスは絶対生まれるよね。なるほど、うん、これはピッチャーに関してはどちらからだろうっていうのはやっぱり中日側からこう2人同時に打診っていうような感じだったんでしょうかね。まあキャッチャーの方は絶対中日側から言ってるよね、宇佐美をどうのこうの、うん、でやっぱり新庄監督は、うん、やっぱピッチャーの補強っていうのをものすごく考えていて、なるほど、やっぱりよりピッチャーを厚くしたいという、うん、ここら辺はピッチャーかな、日本ハムか側からかなっていうね。なるほど、うん、元ね日本ハムの谷本っているんだけど、はい、あのなんていうそれも同じようなサイズで、はい、中日にね、はい、行ったんだけどさ、やっぱね重宝がられたのよ。で日本ハムの時も悪くはないんだけど、はい、なんか中日に行っちゃってね。うん、だけどそれに似てんだよ山本って。はい、谷本大輔投手。そう元ね、ごめんなさい、谷本圭介投手ですね。はい、はいはい、で山本がなんかね、昔のその日本ハム時代働いた谷本のように、うん、なんか小気味のいいピッチングを見せてくれるんじゃないかなっていうふうになんか想像がつくんだよね。だから、うん、そういう意味では、うん、すごくこのトレードも、うんうん、まあ郡司もチャンスをもらえるし、うん、まあ宇佐美なんか木下に取って代わるようなちょっと打てばね、うん、セリーグも知ってるし、うん、ね、だからそういう意味ではすごくレギュラーのチャンスがある。木下が怒るんじゃないかな、なんで僕がいるのにって休んでる間にって、まあ、そうそう思うかもわからないけど、うん、もういやでも競争心は出てくると思うしね、うんうん、だすごくいいトレードになりそうな感じがするよね。うん、で新庄監督っていうのはこういった人間をうまく使っていくから。なるほど、まあ英語史にしたってそうだしさ、うんうん、今までこう日の目を浴びなかった、うん、なんか力を発揮できなかった選手に、うん、まあ田中正義もそうだよね、もう今なんてね抑えみたいな、うん、そうそう抑えのエースになってるから、ね、うん、だからそれに期待をしてね、はい、もう一生懸命やれば本当にチャンスをもらえるし、うん、でまだ25歳と23歳だから、そうですよ、もう本当にこれからだからこの選手たちはね、はい、だから本当にいいチャンスだと思ってね、うん、まあ行ってほしいし、はい、で宇佐美はもう本当にレギュラーを目指せるようなチームだしね、うんうん、木下と勝負みたいな、うん、ね、木下も確かに優秀なキャッチャーだけど、うん、でもまだまだね宇佐美なんかまだ30歳で結婚したばっかりだし、そうですよね、頑張らないとねトレードされてる場合じゃないんだよみたいな。でもまあ近くなるというね東京と ね、うん、でまあ斎藤なんていうのはね、うん、やっぱもうチャンスは絶対くれるわけだから、うんうん、だからそのチャンスをね今度はもうものにしてほしいと思うよね。ねえ、はい、まあ、斎藤投手と宇佐美選手はねトレードの経験が今までもありますけど、まあ移籍の経験があるからね、トレードとか移籍のね経験ありますけど、うん、そうそうそう、ねえ、うん、またね、新しい環境でまた自分のね、またポジションがどこになるのかっていうところもありますよね。でも最近はさ、うん、移籍して、うん、まあ第一弾今年は広岡と、うんうん、鈴木だったけども、はい、非常にいい働きというかね、もうすぐチャンスをもらえたりだとか、ね、最近のトレードってそういうの多いですよね。そうだね、変わってすぐ出場してみたいな。そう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 、うんうん、で、まあ、鈴木もねちょっと頑張れば自分のポジションっていうのを確立されそうな位置にもいるしね、うん、だから頑張りがいがあるから本当頑張ってほしいと思うし、ね、まあ、これが多分第2弾だと思うんだよね、広岡鈴木、はい、第2弾、第3弾も多分ね交流戦が完全に終わったら多分あると思う。この、今残り3試合に残っていて、はい、そのあと、はい、レギュラーシーズンに戻る、はい、間にも何かある可能性は、可能性はある。ちいちゃん準備しといてな。何を？看板やちいちゃんで。そっちね。わかりましたか？わかりましたよ、はい。もう今日なんてね。もうバタバタだな。食事を作ってる最中だったからな、こう飛び込んでるから。ね、まあ朝一か夜かにしてほしいけどね、うん、報道はね。ね、はい、これだけはねちょっとわかんないですけど、そうだね、まあねドタバタとお伝えしましたが、はい、このような。
全4名のそうだね、トレードが決まったね、トレードがありました、はい、ね、今後の活躍にもまた期待したいと思います、はい、はい、頑張ってくださいよ、はい、はい。